駅ブラ街ブラ阪神沿線。この番組は阪神沿線にある駅周辺の個性あふれる魅力的なスポットをご紹介いたします。今回ご紹介するのは武庫川駅です。近畿の駅100選にも選出されている武庫川駅の特徴は、なんといってもその長いホーム。それもそのはず、尼崎市と西宮市の間に流れる武庫川をまたぐ駅、その鉄橋すべてがホームという珍しい駅なのです。その歴史は古く、阪神電車の開業と同時に駅も開業。当時のものではありませんが、レトロな雰囲気な駅名の表示板もかかっています。また武庫川駅は武庫川線の始発駅でもあり、並行する形で河川敷緑地も広がっています。最初にご紹介するのは、駅を北に地域の歴史と文化に思いを馳せてこだわりの和菓子を作るお店を訪ねてみたいと思います。西海園自体は格を大きく歴史のあるお店でございまして、西宮店におきましては創業22、3年となりますけれども、本店は尼崎の方にございまして、西宮店におきましては1店舗のみという形で、はい、展開させていただいております。そうですね、はい、もう一番商品といいますか、こちらのかりんとうまんじゅうの方になりますね。さっくり揚げたかりんとうの中にこしあんがもうふんだんに詰め込まれた商品となります。で、朝揚げの商品という形で、お客様それぞれなんですけれども、冷凍の方もございまして、冷たくお召し上がりになるお客様もございますし、ちょっとしんなりと柔らかくなりましたら、オーブントースターであと20秒ほどちょっとチンとさせていただきまして、さっくりとお召し上がりになるお客様もいろいろな食感をお楽しみいただける商品となっております。西宮の恵比寿さん、そちらの方にちなみまして、西宮店独自の夢恵比寿という、はい、商品が、焼きまんじゅうがございます。小麦粉と卵で練られている焼きまんじゅうなんですけれども、6面をきれいに焼き上げました六方焼きという形になっております。こちらは昔ながらお住まいの方が多くて、また若いお客様もここ近年ではマンションが建っておりますので、若いお客様もどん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 増えてきておりますので、はい、幅広い年齢でこちらの方にご来店いただいております。明るい笑顔のスタッフ一同が皆様のご来店を心よりお待ちしておりますので、どうぞ足をお運びください。続いて紹介するのは、武庫川駅の尼崎側。モダンな佇まいでありながら懐かしさを感じさせるカフェが見えてきます。40年ぐらい前までうちの祖父母がここで和菓子屋をしてまして、その頃全然生まれてなかったんで知らないんですけど、ここ始めるにあたって、それやったらせっかくやからその時の屋号を使おうかということになって、はい、古月堂になりました。オーガニックの材料を基本的に使って、小麦粉とか砂糖とか、ほぼ原則そうなんですけど、それで焼き菓子で、飲み物も季節によって自家製の梅ソーダとかそういうものを作ったりしてます。中学の同級生の家族が農家を始めて大阪の方で、それで手伝いに行ったりいろいろ交流があって、せっかくやからここでよかったら売りに来てくださいということで、今やったらインゲン豆とか玉ねぎだとか、ニンニクとかもありますね。あとは人参とか、その時によって、はい、変わりますが、であとピクルスも作ってるんで、その時にいただいたやつでつけたりはしてます。はい、やっぱり焼き菓子を日替わり週替わりでいろんなものを作ってるんで、それを試してもらいたいですね。今は結構ゼリー系を、やっぱり暑いので作ってるんで、みかんゼリーなんかは好評で、はい。
有機の、美味しい焼き菓子を作ったり、まあ、たまにちょっと面白い食べ物を作ったりしてますので、よろしければ足をお運びください。阪神沿線の魅力が詰まった阪神手帳には、グルメなお店紹介以外にもレジャーの情報も掲載されています。向こう側発のこんな情報はいかがでしょうか。そうですね、60年前ぐらいから、はい、やらせてもらってますけども、僕で3代目ですね。と今うちにあるので7層ですね、一番大きいサイズで74名運べるようになってますけども、はい、そうですね、まあ、一年中楽しめる魚種も多いですし、ね、ベテランの方から初心者の方まで楽しめる場所になってますね。あの向こう側に防波堤っていうのは5キロあるんですけども、そこを一部を使わせてもらって、はい、そうですね、まあ、時期時期によるんですけど、まあ、チーム羽根今からのシーズンはもうまだこうサビキでアジ、サバ、イワシ、秋口になるとタチウオ、いろいろですね。向こう側へお越しの際はぜひ久保田線へお越しください。仕掛けは全部家で作ってます。そうで、大阪湾はもう一般的な仕掛けですね。今度は餌が今カゴに入ってるんで、それを巻くんですね。で、巻くのこう竿を上下して餌をカゴからこう出す感じで来ましたね。当たってみてみて。ちっちゃい味が、味が僕たちはもうチヌや、はい、チヌを狙いに来てるんですけども、やっぱりこうファミリーの方でもこういうふうに今釣っていただいたようにアジがたくさん釣れる場所ですので、はい、あのぜひ楽しい釣りをしていただきたいです。大丈夫ですか、初心者の方でも。あ、もう絶対大丈夫です、はい、都心にありながら1年を通じて釣りが楽しめる向川沖、関西を代表する釣り場へ行くにも阪神電車が便利です。そして夏の向川といえば盆踊り大会、向川駅すぐの河川敷が多くの人でにぎわいます。阪神電車でぜひお越しください。より良い番組作りのため、皆様からのご意見やご感想を募集しています。どしどしお送りください。今年もやってます。阪神電車では僕と私の阪神電車をテーマに、子どもたちを対象としたみんなの絵を募集しています。自由な発想で夢いっぱいの阪神電車を描いてください。また私と民鉄小学生新聞コンクールも開催しています。詳しくは駅沖のなぜなにブックをご覧ください。